J トラストへの大規模転換社債のリリースが GLA で出されたが、これは一般的に既存株主に大いに影響のある内容であり、記者としても日本国内投資家への説明は必要ではないのかと。しかしながら GLA の親会社である記者から特段の説明もないままの状態であるがということで質問をいただいているんですね。その後はそれを元にしています。ですね、2016年11月15日にお知らせをしておりまして、タイの証券取引所の規則上 IFA の設置が義務付けられている項目があって、その中で GL が発行します CD 転換社債ですね。これなんか CB と間違えられて CD っていうのはなんか銀行のなんとかだって書かれてることがいらっしゃいましたけど、これコンバーティブルディベンチャーと言いまして、ボンドみたいなもんですけど、名前がそうなんですね。で、これはJ トラストに発行するものですね。について、独立のファイナンシャルアドバイザーが反対の意見を表明しているという大変都合の悪い情報とともに、はっきりと開示させていただいておりまして、これも別に東証の開示規則上出さなくてもいい内容ですけれども、我々独自に出してますので、都合のいいことだけ出すなと言われてもですね、都合の悪いことも出しておりますし、この、J トラストの一件に関してもそうやってその悪いことも含めて開示した上で、我々としてはこれが当社の、目指す未来に対してプラスのことだから賛成するんだという意見も一緒に書かせていただいています。これが答えですので、ちゃんと聞こえの悪いことも書いてるんですが、聞こえのいいことしか読まれてないんじゃないかなと思いますけど、そういうわけでもないんでしょうけどね、全部読んでられないというのもあると思いますが、ということでご説明しますと、すでにアナウンスさせていただいています。で、ちなみにこの70ミリオンという70ミリオン USD ですね、増資しますけれども、これの希薄化って 1.8% なんですね。我々の持ち分に対する希薄化ってすごく小さいです。ですので大規模増資というふうに書かれてますけれども、どうですかねという感じですね。で、結局ですね、我々としては我々の純利益に対してどれだけの影響があるのかということなんですけど、ずっとですね、希薄化ということで、やはり投資家の皆さん希薄化嫌いみたいでして、それはそうなんですけど、希薄化というんですが、希薄化の本質はですね、一株当たり利益が減ることだと思います。で GL の一株利益ずっと上がってるんですよ。見ていただいたら分かりますけど、この辺から、我々も含めて増資ずっとしてますね。我々も資本投下してますけど、ずっと上がってますよね。でこれが目的なので、これが果たされると我々が考える上においては、他の方がステークスを持たれるというのは歓迎です。なぜなら一株当たり利益かける我々の持ち分の株数が我々の純利益に入るからです。なのでこれはもう明確で、 J トラスト、ワラントの行使とか J トラストさんの、CD の転換とかいろんなことがあって利益が伸びてるわけですね。 GL はそれを果たすことができる事業体です。ですので我々としては問題がないと思ってますし、プラスだと思ってますので賛成をしています。一応ウェッジの方もですね、増資とかをやってるんですけども、ちょっとスパッとは出ないですけども GL ほどは基本的には上がっていってると思います。もう少ししたらもっと上がりますというか上げますのでご安心ください。ちょっとですね、持ち分変動益のですね影響とかがでかくてですね、純利益の動きが上がったり下がったりするので、若干客観性を欠きますけど、きっちり上げていきますのでよろしくお願いします。